皆さんこんにちは、ナミです。この動画では靴下の残りのオパール毛糸を染めて世界に一つだけのオリジナルオパールを簡単に作る方法をご紹介しています。ゴミが出てきた。こちらの2つのオパールの毛糸を染めていきたいと思います。オパールの毛糸はスーパーウォッシュ加工がしてあるのでとても染まりやすい糸です。今回の染色に使う道具はこれ、そして使う道具はこれだけ。まず残り毛糸の重さを測ります。毛糸玉を枷にします。何にでも良いので巻きつけて輪っか状のものを作ります。紐でくくった部分の内側は染まりにくいので紐は緩めに留めておいてください。最後のね、糸をここに結びつけておきます。そうするとどこに、入り口があったかなって分かりやすいのでしておきます。毛糸はぬるま湯につけておきます。だいたい1時間ぐらいつけておきました。時間がある人は前の晩からつけておいたら良いと思います。飲んでた？この方法は熱を使わない染め方なので簡単に色が出てくる染料を使うと良いと思います。おすすめは花びらや乾燥豆の浸し汁です。今春でね、いろんなお花が咲いているのでその花びらを使っても良いと思います。これね、素晴らしい点は咲き終わったしおれた花びらを使って染められるという点です。可愛く咲いている時を十分に楽しませてもらってからその花びらから色をもらって染めるんです。生かしきるっていう感じで私はこれが大好きな染め方です。お花もとっても喜んでくれると思います。今回はなでしこの花びらと黒豆の浸し汁を使って染めました。まずはお花の方から説明します。まず花びらを集めてください。しおれてきたやつは取って、こちらはLED ライトで育てているお花です。何が植わっているかというとトマト。これは乾燥させてもいいし冷凍して少しずつ溜めていっても良いと思います。私は乾燥させて量を集めました。カサカサに乾いてます。私はこちら花びらにクエン酸を入れて色がどういう風になっていくのか、色の実験をしていたものがあるのでそれをそのまま使おうと思います。つけておく時間が長ければ長いほど腐敗する可能性も出てきます。腐敗までいかなくても結構蓋を開けた時に匂うことってあるんですよね。なので私はクエン酸を加えたりしています。お酢でも良いと思います。そうすると匂いが抑えられます。特に花びらの場合は酸を加えると色が出やすくなるので一石二鳥だと思います。でこれをこして花びらを全部取ってしまってもいいのですが、私は一応このままいこうと思うので一回これを出して
の花びらと毛糸をこう間に入れながら染めていきたいと思います。そして今回はもうこの中に全部入れて焙煎もしていきたいと思いますので、これがミョウバンです。だいたい毛糸の方が 50g ぐらいあったので、それの 6% なので、だいたい 3g ちょっと今ここに入ってます。そうですね、ここにお湯入れて、で溶かしてから入れようかな。お湯入れます。じゃあ入れるね。結構赤いよねこれね。はい、それでは毛糸を入れていきたいと思います。そしたら、色がちょうどこれは全体的に赤になってほしいというか、色がついてほしいので、これ乾いてるやつも上から入れて、染料を足してお湯を加えたいなと思うんですけど、何がいいかなって今いろいろ見てたんですが、これにしようかな。でお湯をここまで口のところまで注いでいきます。これね、空気が入ってしまうとちょっとカビる原因にもなるので、空気を抜きます。赤いね。いい加減にやってますけど、すごくいい色に染まってくれたらいいなぁと。1週間から2週間ぐらい様子を見たいと思います。この内側の部分の毛糸は染まりづらかったりするので、内側が外側に来るように毛糸を広げてからまた瓶に戻します。だいたいトータルで1週間から10日ぐらい様子を見てください。それ以上でもね、2週間でも3週間でも、人によってはもう1シーズンつける人もいるんですが、それは本当に個人のお好みによってつける時間は加減してください。これはまた使うかもしれないので取っておきます。水の色が変わらなくなるまでしっかり洗います。この紐がすごい
綺麗に染まってる。これはコットン100の紐です。ここにある食器用洗剤を使って私は今回洗いました。その後、髪の毛用のコンディショナーを使って毛糸をすすぎ洗いしました。こうすると毛糸がしなやかになります。陰干し、干す時に縮むそうなので、最近は重りをつけて干しています。乾燥豆を戻した時の浸し汁もそのまま染料として使えます。これはとっても簡単な方法で、お豆をお水につけておくだけ。この汁がとっても美しい青色に染めてくれます。はい、毛糸はちょっとぬるま湯につけて、前にね、黒豆で染めた時にすごい綺麗な青になったので、これは上からちょっと青をかけて、どんな風に入るかわかんないんですけど、それで染めてみようかなと思います。お豆の部分は、後で煮て食べようと思うので、この汁だけ使います。汁だけでね、染め物ができるっていいんですよ。そうか。これで溶かしてからやるか。これをまずここに入れますね。入れて、順序はそんなに気にしなくて大丈夫です。そしたらこのぬるま湯につけておいた毛糸を軽く絞ってここに入れるだけです。液をルワルワっと入れて、なんとかかなというので、あえて染料をこんな風に広げて、すごい紫だね。朝起きてね、見てみたらこんな風に色が染まってました。すごい柔らかい色に染まってます。綺麗。このお花で染めました。この色だったものがこちらになりました。こっちは元気いっぱいのビタミンカラーっていう感じの靴下なんですけど、これがこんな風になりました。並べてみます。ほら、全然イメージ違うでしょ。こんな風に簡単に染められるので、ぜひやってみてください。こちらのチャンネルは私の好きな自然をベースに身の回りのものを再利用して染めたり作ったりするチャンネルです。質問やコメントなどお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それではまた。